8ミリ、ショーのマルシールにマイクロ塗りつぶします。ホワイトマーカーや修正液などでこのように点を書いて光を入れます。16ミリのマルシールは2枚黒く塗りつぶしておいてください。香ります。 7.5 センチ白を上にしてこの向きにして半分に折ります。戻します。こちらとこちらの縁を真ん中に合わせて折っていきます。はい、向きを変えます。こちらの縁1センチ下でこのように折り筋がつくように折り上げます。上の縁はこの下の縁より1センチから1センチちょっとで折り下げます。戻します。上の角を折り筋に合わせて折ります。折りましたらここ、のり付けしてもう一度折ります。こちらの角を少し折ります。次はまた 7.5 センチとこの 2センチの折り紙をのり付けしていきます。2センチの折り紙の白い部分をのり付けしてこの角に合わせて貼ります。はい、はい、こちらも同じように貼ります。このままくるっと裏返しまして半分に折ります。上の角を支点に斜めにここ2センチ、このライン上で折ります。反対も同じようにここ2センチで折ります。裏返します。縁と縁の境目を支点にここをこちら側へめくります。ここ5ミリ開けます。こちらも同じようにして外側へ折ります。裏返します。このままここの角とこの端反対も同じようにのり付けしてください。少しで OK です。そうしましたらここ端数ミリで硬いんですけど折ってください。角も折ります。はい、反対も同じように数ミリ折って角を、上の角を折ります。こちら 7.5 センチの半分と 7.5 センチと1センチ、こちら1センチの方裏返してざーっとのり付けしまして、ここの上に合わせて貼ります。ちょっともう半分折り筋がついてますけど、ついてない場合はこのように半分に折ってここカットします。こちら向きにして裏返してこのまま三つ折りします。ここ折った時にこことここの幅を同じにします。で縁同士を合わせるように折ります。はい、この角を少し折ります。同じものをもう一つ作ります。それでは帽子を作ります。5センチ白を上にして半分に折ります。1センチほどで直角に折ります。こちらも折ります。はい、こ
ここのり付けします。これでもいいですけど、ここの角を折って丸みをつけても OK です。次、5センチと1センチ、こちらも白を上にして、もうざーっと全体のり付けして、この下に縁に、下の縁に合わせて貼り合わせます。次は 7.5 センチの1/4、こちら白を上にして半分に折ります。はい、このまま半分に折ります。戻します。ここの下を支点に、こちら斜めに折ります。この時こちら1センチほどです。こちらも折ります。裏返して、ここ角、横の角を少し折ります。そうしましたら、ここの部分をざっとのり付けしまして、ここへ貼り合わせます。次はこちら2センチ、白を上にして半分に折ります。半分に折ったら、この上の角を下に折るんですけど、少しだけ開けてください。これで OK です。同じものをもう一つ作ります。こちら 2.5 と5センチ、白を上にして、まず下から1センチから1センチちょっとで折ります。裏返して、ここ5ミリほどで、またこちら折り返すんですけど、この下の部分がクッと上に行くように折ります。はい、また同じようにここ1センチほどでこうつまんで折ります。こうですね。そしたらまたここ5ミリほどでこのように折ります。こういう感じになってると思います。そしたら、ここをつまみ持って、この部分を少しこういうふうにずらして、少し外側へ寄せて扇っぽくします。で、こちらはなるべく内側へ寄せます。ちょっとこの作業が細かいですけど、折っていってください。こういう感じになります。同じものをもう一つ作ります。次は槍折ります。こちら 2.5 と5センチ、こちら白を上にして半分に折ります。開きます。上と下を真ん中に合わせて折ります。この時にのり付けします。半分に折ります。はい、端から1センチから1センチちょっとでこのように斜めに折ります。こちらも同じように折ります。で、なるべくここ高さ揃えます。揃えましたら、ちょっとここを折ったところだけをこう斜めにのり付けします。はい、で、ここをまたのり付けします。裏返して、角をこのように折って槍っぽくします。はい、こちらも折ります。 2.5 センチ、こちらも裏返して半分にで開いて、同じように上下真ん中に合わせて折ってから、のり付けします。で、半分に折ります。はい、で、また角を細かいですけど折ります。
はい、このまま裏向けてここをのり付けしてこの真ん中に貼ります。こちら2センチ×7.5センチ、こちらも半分に折ってから開いて同じように上下真ん中に合わせております。もう先ほどと一緒です。はい、のり付けして半分に折ります。折りましたらここに貼り合わせます。はい、このあたりのり付けしてペタッとここ貼ります。次はこちら5ミリと2センチ。こちら、のり付けして、よいしょ、この下に、このように貼ります。よいしょ。で、ちょっとぐるぐる巻いていきます。はい。やり出来上がりです。それでは、のり付けしていきます。こちら、頭、上のあたりをちょっとのり付けしてこのままここ貼ります。ここ挟んでも OK です。このあたり、はい、のり付けします。はい、次こちら、こちらの狭い方のり付けしてこういう感じで貼ります。はい、こちらもちょっと狭い方をのり付けしてここへ貼ります。こちらが裏側なんで裏側のこのあたりをのり付けしてここの真ん中あたりにここ貼って斜めへ折ります。反対も同じようにします。次こちら 1×2センチ、 こちら片方だけでいいのでちょっと角をこのように折ります。でここペタッと全体をのり付けします。そしたらこのあたりにここへちょっとここを貼って余った部分は裏側へ折り込みます。はい、で戻します。はい、こちらも同じようにします。なります。そしたら次こちらも裏側をもざーっとのり付けしてこのあたりへもうちょっとこうかな、まっすぐになるように貼ります。はい、こちらも同じようにします。このあたりに貼ります。そしたらここざっと頭塗り付けしてここへ貼り合わせます。もう少し上でもいいかな、ちょっと上にしますね。上に貼り合わせます。その時ちょっとここまたここもちょっと調整、肩の部分も調整してください。やり裏側このあたりをちょっと軽くのり付けしてここへこういう感じで貼ります。はい、それでは目のシールをこのあたりに貼っておきます。16ミリ黒く塗った
丸シールをちょっとここ数ミリで切ります。はい、ちょっとここ置いといて、またこちら側を切ります。同じぐらいに切ります。そしたらこちら眉毛、こっちの向きにしてこのように勇ましくこういう感じでキリッとした眉毛にして貼ります。もう一枚のシールを使って同じようにこのように切ります。そしたら今度はおひげ、こんな感じで崩れたね、こんな感じで貼ります。はい、これで出来上がりです。ではまた次回お会いしましょう。バイバイ。